皆さん、どうもどうも、よろしく頼むし、ドラゴン DK です。では、本日は、ドラゴンクエストモンスター3、やっていきましょう。じゃあ、最高だわ。もう、確かね、3DS の頃やってた時も、メタルハンター結構、使い勝手良くて、いろいろやってた気する。よし。もう一個のところも行ってみるか。初級のところ全部クリアしておきたいな。っていうね、思いが強い。本当。ここにも移動していく。どこに繋がってんのかな？新しい魔界に到着した。じゃあ、外出ていきましょう。外ですよね。メタルハンターはそのままやからね。今ね、アクセサリーも出しといてもいいか。爆速とかここら辺に。守備力高っ。賢さいいな。賢さで行くか。ガミゴン。で、素早さ。守備力高いから、攻撃力の方を上げといてもいいかもな。うん、それは思った。オッケー。で、タルタルソースはだ。攻撃と守備力が上がるわけで。よし、絶対行こう。どんなエリアかな。かなかな。お？最悪の魔球。低層。低層？初級じゃなくて。え？なんて禍々しい気配なの。とかくこの世は悪くこともなく、たよわき民を捨てたまうなり。力だけあっても、虚しいだけなのに。誰？あなたもそう思わない？魔界の王子様。誰？そんなに警戒しないで。みんなあなたを知ってるさ。あ、そうだよ。みんなに知られてんの。ここではあなたの噂で持ちきりだもの。死んだはずの第二王子が帰ってきたってね。死んだはずの？いつ死んだと思われていた？いつ死んだと思われていた？一体僕は看守さ。この監獄のね、ここは記憶の監獄。遥か昔に滞在を犯した怪物の記憶が眠る場所。いや、怖っ。記憶は全部で3つ。その中にあなたの旅に必要な情報があるはずだ。ほう、そうだね。記憶はそれぞれ番犬に守られている。番犬を倒せば記憶が見られるだろう。お前監守なんだろ。どういうつもりだ。仕事に飽きたからもうやめたくてね。守るものがなくなれば監守は必要ないでしょ。まあ確かに。さあ、3匹の番犬を倒してみる。あなたにとって悪い話じゃないはずだから。はい、もう即答よ。そう言うと思った。じゃあ僕は行くよ。すべての記憶を解放したとき、また会える。虚しき属性に、人の降る雨。散り際の花の、心地こそ攻め。俺、ああいうタイプ苦手だな。そうか。記憶を守る番犬はこの先でしょうか。とにかく進んでみましょう。うん、進んでみよう。何がいいのか、ここは。
魔物いんのか、もうそもそもいんのか魔物、ここ闇系の魔物いそうやな、見た感じ。そんな感じだわ実際。誰、君ら誰、初めて見たんだか、初めて見たんですが、暗闇ハービー、誰誰って、あんた誰よって。今ちょっと倒しとこう。お、スカウトできそうなやつ。おし、63%いったんじゃねこれ。よーし、成功、ナイス。共に行くぞ。暗闇ハーピーやから、ダークハーピーってことで、黒ハーピー、黒、なんか女性っぽいし、黒もなんかちょっと違うか。なんか女性っぽい感じするし、ハーピーってな、もともとな。黒っぴ。黒っぴにしとこう。あかん。黒っぴ。黒っぴでいいよ。魅惑なんて覚えてるんや。素早さ高っ、こいつ。素早さと賢さが上がる、いいかな、こいつはな。何かあるな。絶対とは言い切れんけど、アイテム、なんかそうやな。誰やこいつ、道具か。ああ、あいつか。ミステリードールか。一度戦って生き残ったらやる。うん。おう。なんだと？ミステリードール。どう？よし！ナイス。よし、うん。アスタリスク！かっこいい。これでいこう。うん、ジャマーね。預かり所に送っておきまーす。楽に行けるわ。なんか知らんけど。この人相手もありそうやんな。あったわ。本当にあったわ。なんだこいつ。亡霊剣士。みたいな。目覚めろ、守り。ナイス。亡霊剣士だった。合ってた。奇跡起きた。117は食らいすぎやって。おう。おう。そっちに行く！クレミハーピーはもういい。亡霊剣士が欲しかった。あ、そうか、レベル、1やったんか、そういや。忘れとった。タルタルソースの。タルタルソースの。言い方やな。うん。OK。稲妻切りとか、サミダレ切りとか、そこら辺全部取っていきたいね。100までやりたいね。亡霊剣士ちょっと欲しかったなぁ。いるかな、いないなぁ。あそこにしかおらん感じかな。どうなんでしょうね。おっと、亡霊剣士いないなぁ。見た感じ。倒しに行くか。おっと、来たよね。早いな。
ストーリー進むの。ガルルガルルガー。番犬の奥の檻を見てください。罪を犯した怪物の記憶だっけ。あの檻に入ってるやつがそれっぽいな。来ますよ、二人とも気をつけて。よし、暴れ込まれるだけなんで、もうお任せ戦闘でいけそうな予感する。銃やしな、そんな食らわんしな実際。よし、49 51、おお53、結構強いぞこいつ。おたけ、おーい、休まされた。ラブリー、やば。よーし、ナイス、暴れ込まれの撃破。お、いいね、ガミゴンもレベル上がったか。あ、なんもなかったか。そっか。そっか、ってなって。これでどうやら封印が解けたらしいって。おぉ！ん？なんだ？なんか頭の中に直接、誰かが語りかけてみたいな。そんな感じ。記憶が見れるっつうことは。そんな感じなのかな。新世界の王たちを。目覚めの時です。新世界の王、さあ世界に進化をもたらしましょう。何、誰、天使、石子先生。は、ルーシア、イシュカ先生って言ったよな。なんだ？よもや、あのような野心を持つ者が天空の民の中から現れるとは。あやつめが盗んだのは天地創造の秘術の一部。このままでは世界を脅かすことになる。すべての天空の民に伝えよ。彼女を探すのだ。あの力が使われる前に必ず。ほう？天使。おいおい、天地創造とかなんとか、とんでもねえ話だったな。早いとこ、次の記憶の封印も解こうぜ。俺様の知的好奇心がうずくぜ。うずくんかい。なんか、不気味だな。お？あ、次向こう側が行けるようになると。それより前に、それより以前に、亡霊剣士ちょっと仲間にしたいかな。思っちゃってるんですね。これが。生き残ったらとか言う前にも最初にスカウトしていくか。亡霊剣士、防御弱そうやし。こっちにいたよね。あ、いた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 。よーしよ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 し。いい。あ、ミサ！間違えてやってもらった。やらんでんのに。わかった。倒してしまった。悲しみ。レベル9になる。レベル9はあったよね、確か。やらかした。
いないいない、出てこないな。くそう、そう。なら行くか。亡霊剣士仲間にしてえな。すげえ。ただ亡霊剣士からドラゴンの魔物と魔物にモンスターに配合できるか否か言うたら否かそうな。さてと。お次はどんな記憶かな。さあ、来るぞ。うん。サブナックな。デンデンは。サブナックは別に違う日な。守備力あれで下がったら攻撃力下げとこう。 OK18 強いな。うー、射出ミスかーい、ミスるんかーい。結構強え。つかやべえ。これは。うん。これでいい。ナイス。変えんのはいけねえ。あ、24。なんか微妙いな。なんかちょっと微妙いな。うわ、強い、やっぱ、うわ。アモールの水なくなったし。あ、じゃあ、終わったし。終わったしやな。お、和牛レベル上がる。いいね。割り振り誰かできんじゃね？と思ってみたけど、なんもなかった。次は何の記憶かな。起きなさい、私の可愛い子たち。一週間、また一週間か。今こそ世界を作り直す時です。じゃあ怖っ。慈悲なき猛破の火矢を放ちたまえ。うわやば。同棲された世界の明日などない。罪があるからこそ光もまた輝くのです。お母さん、そう、苦しみなさい。苦しみがあるからこそ幸せが際立ち、世界はより美しくなるのだから。やばいやつや、やばいやつや。すべての生命は死に絶え、世界は滅びを迎えるだろう。天空の民よ、行け。何としてもあの者を止めるのだ。そのうちマスタードラゴンとかも仲間にしていきたいな、配合とかで。そのうちな。今は無理だと思う。うん、満足にできないと思う。この記憶の主とイシュカという天空人が世界を滅亡に追い込んだということでしょうか。やれやれ、物騒すぎてあまり先を見る気がしねえな。ですが、すべての記憶を見届けなければ。行きましょう。
もし、最後の記憶が、見れる感じになったね。炎が、揺れる青い炎が消えて。あそこですね。